それではね、こちら綾織ツイードウールニットのね、紹介になります。はい、でこの生地の特徴なんですけども、ね、このツイードっていうね、ニットになるんですけども、ウールとね、こうツイードのいい感じのね、あの雰囲気が出てる、ニットになりますね。特にね、この色味の出方がね、すごくいいんですよね。まあ、今回2色用意してるんですけども、モスグリーンのね、深みのあるグリーンと、この深みのあるネイビーですね。単色っていうよりはね、ちょっとね、同系色がミックスされたようなね、ツイードならではのね、カラーをね、こう楽しんでいただければなと思います。はい、で次にですね、素材なんですけども、この生地ね、まずウールがですね、40% 近く入ってますので、ウールのね、素材感をね、楽しむこともできると思います。はい、全体的にね、非常にこう柔らかくてね、こう使いやすい風合いになってますね。でこの綾織のね、織もね、すごくね、こう作品のね、アクセントになるんじゃないかなと思います。はい、次生地のね、質感いってみましょう。で、この生地のね、まず質感、厚みなんですけども、これね、ちょっとね、おすすめポイントとして取り上げたいと思いますね。中肉厚でね、非常に使いやすい厚みになってますね。要はね、プルオーバーとかね、トップス、ワンピース、ボトムス、オールマイティーね、こう使える、そんなね、厚みなんですよね。そこをね、ぜひね、参考にしていただければなと思います。はい、次ね、風合いなんですけども、風合いはね、イメージで言うと、軽やかで柔らかいっていうね、そんなイメージの風合いになりますね。こんな感じでね、非常にこう柔らかさとね、こう軽い感じのね、質感楽しめるんじゃないかなと思います。はい、次にドレープですね。ドレープもね、いい感じですよね。こんな感じですね。軽やかでね、非常にこうドレープも相性いいんじゃないかなと思います。はい、次透け感がね、こんな感じになります。はい、で、最後に生地幅、こちらの方が、132センチですね。約130センチ幅ありますので、洋尺の方もね、余裕を持って使っていただけるんじゃないかなと思います。はい、以上になります。作品のご紹介をいたします。バルーンワンピースを作ってみました。とても大人の雰囲気で仕上がったんじゃないかなと思います。こちらはまず襟ぐりがですね、ノーカラーのシンプルなタイプになっておりますね。すっきりしてるので、これから寒くなったらこうしてね、ハイネックなどのインナーともね、重ね着しやすいんじゃないかなと思います、ね。そしてこちらはバルーンワンピースということで、このように脇のシルエットが膨らみのあるバルーンのね、シルエットになっております。とても可愛らしい、ね、タイプなんですけれども、膨らみあるけど着ていただくとね、こうして今回の生地はウールニットということで、すごく柔らかいんで、しなやかで柔らかいので、落ち感も出てね、バルーンのシルエットも広がりすぎず、程よくすっきりとしたシルエットで着ることができるんじゃないかなと思います。とても着やすいタイプだと思います、ね。でこちらのデザインは裾の丈も変わっていて、前が短くてちょっと横にしてみます。で後ろがこのように長めになっている、こうフィッシュテール風の、ね、裾のラインになっているのもおしゃれな、ね、ポイントになるんじゃないかと思います。でもう一つ袖口も可愛いです。このようにスリット開きがあるんです。なのでこのままで着ていただいても素敵ですし、ちょっと、ね、折り上げていただいてもまた雰囲気変わってね、二通り楽しめるお袖口になっております。でこれから寒くなったらこの上に、ね、コートとかも着やすい、ね、タイプになっておりますので、ぜひ、ね、これからの冬を暖かく、ね、過ごしていただけたらと思います。